い、今、尺馬平というところに向かってますけども、この実はこのエクストレイルもね、これ多分最後のお仕事なんですよ。箕面さんから譲り受けた、車ですけども、10万キロ超えてまして、いろいろありますので、もう来週ドナドナ状態ということですので、これ最後の山になります。もう少しでこの尺馬平着きます。じゃあ一回来ていいや。はい、さあもうちょっとなんですね。これ昨日さ、これね、昨日も来たのよ。昨日も来て、動画撮ったんだけど、途中で充電が切れちゃったんで、また来てます。で昨日さ、俺一人でやってるから、この感じをね撮ろうと思って、でもほら運転中だから危ないじゃん。あ、こんな、こんな感じでさ、で俺あれよ、すごいんだよ昨日さ、ヘルメット、山用のヘルメットをかぶって、この状態でね、でそこでヘルメットにヘッドランプつけて、でヘッドランプのところのゴムに携帯挟んで、でこうやって運転してたの、こういうふうにヘルメットかぶって。そしたら今みたいな状況で、前から来た人がちょっとびっくりしたっていう、そういう状況もありましたけども、今日はまあしずるさんに撮ってもらって運転してるとこです。もう少しで着きますかね。さっき観光バスすれ違ったの見たの？え、すれ違ってる観光バスでかいの？すごいんだよ、ここでかい観光バスがね、この先まで空気してるの。観光できる？なんかね、水源のほら、多摩川源流っていうのを売りにしてるから、水源のなんだろう、そういういろいろアクティビティ的なものを、子供たち、小学生とかそういう感じかな、の団体を対象にやってるみたいですね。そういうガイドブック的なものもね、向こうにちょっとあるからね、後でもらうといい。ただ俺昨日もらったんだけど、沢の方で全部水で溶けちゃった。またもらわなきゃ。あれできた、いい感じじゃん。思惑通りだね。やっぱウェットスーツはいらねえな。それからここが今度この緑が紅葉になったらまた綺麗だよ。ここって紅葉するじゃん。それなりに、ただ高いここよりも何が生えてるか。ここは紅葉樹が多いから綺麗なんだって。全部一斉に紅葉っていうよりも割とバラバラだけども紅葉してます。それよりさ、俺キノコこれから勉強しようかなってさ。なんで食べるの？もうそう。あ、はい、まもなく、まもなく目的地着きますけど、キノコがさ、結構沢登りしてるってあるのと、これ食えるんじゃねえかと思っても怖いじゃん。ナメコの親分みたいなのがあんねん。ここが、うわ、やっぱ結構来てる。やばいやばい、やばいじゃん、やばいじゃん。これあれか、ここに一台が、難しいな。そうだな、そうそう、ここに一台、でかいからこっちが一回止める。はい、ということですね、今日はなんと作馬平に来てます。っていうか昨日も来たんだけどね、どんだけ好きなんだって思うんですけども、
昨日充電が途中でね終わってしまったので、これから行きたいと思います。